めんなさい。大丈夫？お姉さん。で、お姉さんのその格好、この街じゃ見ない格好だね。あ、もしかして、冒険者さんでしょ？僕ね、職業柄、そういうことには敏感なんだ。じゃあ、宿を取って体を休めたり、道具とかを買い揃えたら、もうこの町から出発する感じなんだ。ふぅん。じゃあ、そんなお姉さんに、僕からアドバイス。お財布そんなところにしまったら、すぐに取られちゃうよ。ほら、こんな風に。やっぱり冒険者ってバカだね。こんな小さい子にお財布盗まれちゃって恥ずかしくないの？あった、じゃあね、お姉さん。そうなんだよ、マスター。高そうな剣とか鎧身につけてたから、今日はいっぱいステーキ食べられるぞって思ってたら、見てよこれ、このお財布、金貨が一枚も入ってないの。はあ、冒険者だから憲兵に報告するってことはないと思うけどさ。え？だって冒険者ってそういうもんでしょ。そういう面倒なことは後回しにするし、何より冒険者って簡単にお金を稼げるから、僕がちょっともらっても気にしないって。はーい、気をつけまーす。あ、うん、いつもの。え？あ、あれ？奇遇だね。お姉さん？あれ？お姉さんってそんなに可愛かったっけ？あ、いけない。今日の買い物まだだった。じゃ、僕はこれで。わ、ごめんなさい。その、お財布は返すから。中身使ってないよ。本当だよ。だから、その、憲兵さんには、内緒にして。じゃあ、この街のおすすめの枝を教えてあげる。お姉さん、この街初めてだから、あんまり詳しくないでしょ？安くて、でも、いいベッドが置いてあるとこ、たくさん知ってるよ。だから、お願い。ね。お姉さん、お姉さんさ、道具屋の場所とか、わかんないんだろうなと思って。僕、値切りをしてくれるいい店、たくさん知ってるよ。だから、どう？一緒に行かない？わかった。じゃあ、行こっか。こっちだよ。この道を、あそこの角で曲がって、少し歩いたら、薬が安く買えるお店があるんだよ。で、そこから少し歩くと、干し肉や薬草が売ってるお店だったり、あ、武器も置いてあったかな。何もない。あ、ほら、着いたよ。ここだよ。ねえ、お姉さん、僕も
一緒に見ていい？あ、ちょっと気になるものがあって。ああ、これいいかも。あ、ねえ、お姉さん。さっき、憲兵の人とすれ違ったでしょ。なんで僕を突き出さなかったの？それに、あの憲兵の人の様子を見ると、僕のこと探してる様子はなかったし、僕、お姉さんの財布盗んだんだよ。目の前に犯人がいるのに。お姉さん、怒ってないわけないよね。ごめん、買い物中に。あのさ、この後一緒にお昼食べようよ。すっごく美味しいお店を知ってるんだ。いい、もちろん僕のおごりだよ。そんなにお金は持ってないから高いのは無理だけどね。行こうよ。はい、決定。じゃあ買い物が終わったら早速向かおっか。ちょっと遠いからちょうどお昼の時間になると思う。ここ、美味しいでしょ？うん。うん。この町にいるようになってから、いろいろな店に行ったんだ。それで、ここ見つけたんだ。その、実はさ、今日、お姉さんと一緒にいたのは、その、お姉さんのこと見張るためだったんだ。もしお姉さんが憲兵に僕のこと言ったら、すぐ別の町に行けるように。ごめんなさい。でもなんで僕のこと言わなかったの？もし僕がお姉さんだったら絶対言うのに。なんでもない。ねえお姉さん、冒険って楽しい？お姉さんさ、さっき道具屋さんでずっと楽しそうに道具を選んでたから、ちょっと気になって。実は僕もさ、最初は冒険者だったんだ。でも力もないし魔法も使えなくて、何が得意なんだろうって考えて、そしたら僕、手先が器用だなって思って、その盗賊になったんだ。最初はいろんな人に見下されて、バカにされて、でもそれでもお金はもらえるからなんとか耐えられたんだ。ある日、僕と一緒に旅をしたいっていう3人組がやってきたんだ。あの時の僕の稼ぎの1年分を出してくれるってことだったから、深く話に乗っちゃって。でもあの三人、これから魔物を倒すのか、山賊を追い払いに行くのかな、なんて思ったら、たどり着いた場所は町と町とをつなぐ道だった。そこで
身なりのいい商人の人を見つけては、その荷物を奪って、それで怖くなって僕を逃げて。でも、それがいけなかったのかな。町に戻ってすぐ、憲兵に押さえつけられちゃった。その三人が、僕の命令で商人を襲ったって、どんなに説明してもダメだった。お前は盗賊だから。その一言で僕は牢屋で何度も気を失っちゃうくらい現地で撃たれたんだ。何をしたって悪く見られるんだって思って、バカな冒険者から財布を盗んで、その日過ごすためのお金を稼いで、結構冒険者って世間知らずなところがあるから面白いほど取れるんだよ。でも、たまにすごく怖い顔で追いかけられたっけ。まあ、僕には追いつけなかったけど、でも、お姉さんって今まで出会った冒険者とは違うような気がしてさ、なんていうかうまく言えないんだけど、すっごくキラキラしてるんだ。それに僕のこと見て嫌な顔もしないし。ねえお姉さん、一回だけ僕に笑顔を向けてもらってもいい？あ、胸がポワポワする。お姉さんのその顔、もしもっと早くお姉さんと出会えてたら、こうやってお姉さんと話してみてさ、僕もう嫌だって思ってたのに、また冒険者になりたくなったんだ。変だよね、あんなにひどい目にあったのに。僕もお姉さんと一緒に行きたいの。あ、ううん、うん、何にも。うん、ごちそうさま。じゃあ僕もう行くね。ねえお姉さん、もしもだよ、もしまた僕と会いたいと思ったら。ううん、そんなことないよね。ごめんね、変なこと言っちゃって。お姉さんは冒険者だもんね。もうこの町から行っちゃうんでしょ。でもほんの少しでもまた僕のことが気になったら、明日の夜あの宿屋の前で待っててほしいな。じゃあさよなら。まず
お姉さん、どうしてここに？まさか、来てくれるとは思わなかった。すっごく嬉しい。ねえ、お姉さん、僕さ、お姉さんに救ってもらったんだ。僕、ずっと盗賊の自分が嫌いだったんだ。でも、お姉さんが嫌な顔しないで、僕と話をしてくれて、笑顔も抜けてくれて、あの時のお姉さんの顔、すっごく素敵だったな。笑顔向けられたのって、初めてだったから、お姉さんのこと、天使に見えちゃった。あの笑顔を見た。お姉さんがしてくれるんだったら、僕、何だってできるよ。お姉さんの命令なら、何でも聞くし、嫌だなんて、絶対言わないから。お姉さんが、初めてなんだ。僕のこと、ちゃんと見てくれた人。僕のこと、救ってくれた人。だから、何でもしたい。お姉さんに、少しでも恩返しがしたい。だから、僕を、お姉さんのそばに、置いてくれる？